稚内の標本木で5、6輪の開花を確認しましたので、本日7日ですね、開花ということになります。稚内で観測されている標本木は蝦夷山桜で、平年より7日早く、去年より5日早い開花です。桜前線は最北端に達し、これで気象台の観測地点として開花の便りを待っているのは釧路だけとなりました。